トマス・バードエルによる、肖像が、1747年。ダルキース伯爵、フランシス・スコットは、グレート・ブリテン王国の政治家。第二代、バクル公爵フランシス・スコットとジェイエン・ダグラスの、息子として、1721年2月19日に、生まれ、3月18日に、セント・マーティン・ザ・フィールズで洗礼を受けた。1732年より、 イートンカレッジで教育を受けた後、1739年10月27日に、オックスフォード大学、クライストチャーチに入学、1742年1月26日に、MA の学位を習得した。1746年4月にバラブリッジ選挙区の補欠選挙で当選して、庶民委員議員に就任、翌年の総選挙でも再選した。1749年、 ケンブリッジ大学より LLD の学位を授与された。1750年4月1日に天然痘により死去、ダルキースで埋葬された。1742年10月2日、キャロライン・キャンベルと結婚、4男2女を設けた。ありがとうございます。